皆さんこんにちは。おにぎりくんの日本語発音教室へようこそ。今日は丁寧語の豆知識をご紹介します。皆さんはケーキを食べますかと聞かれて、丁寧語を使って答えるとき、食べませんと食べないです、どちらで答えるでしょうか。皆さんが使っている教科書には、食べませんしか記載されていないかもしれません。ですが、日本人は、食べないですも普通に使っています。昔、動詞の後には、ないですは使えませんでした。ですが、時代の流れとともに、日本語も変化しており、最近では動詞の後にないですをつけても違和感がなくなりました。一方で、ませんの方が規範的であるという認識は未だに残っています。一般的に言語教育、外国語教育において、規範的な表現と現代的な表現のどちらを扱うべきかは難しい問題ですね。皆さんの教科書に食べませんのみが記載されているのは、規範的な表現を優先したということだと思います。では、食べませんと食べないですは何が違うのでしょう。食べませんと聞くと、話し手の食べないぞという意思を含んでいるように聞こえます。それに対して、食べないですは、食べないという状態だけが相手に伝わります。場面によって異なりますが、食べませんと食べないですには微妙なニュアンスの違いがあります。この張り紙を見てください。大きな声を出さないでという意味の言葉を丁寧に書きたい場合、皆さんならどう書きますか？大きな声を出してはいけませんと、大きな声を出してはいけないです。どちらでもよいのでしょうか？この場合、大きな声を出してはいけないですは使いません。大きな声を出すなという意思を伝えたいため、大きな声を出してはいけませんを使うべきということです。では、他の述語にませんとないですを接続してみましょう。表をご覧ください。上から一つずつ見ていきましょう。動詞の書くを丁寧語で言うと、書きますになります。書きますを否定形にすると、書きません、もしくは書かないですの二つの言い方ができます。い形容詞の長いを丁寧語で言うと、長いですになります。長いですを否定形にすると、長くありません、もしくは長くないですの2つの言い方ができます。な形容詞の静かを丁寧語で言うと、静かですになります。静かですを否定形にすると、静かではありません、もしくは静かではないですの2つの言い方ができます。名詞の雨に丁寧語をつけて言うと、雨ですになります。雨ですを否定形にすると、
雨ではありません、もしくは雨ではないですの2つの言い方ができます。いかがでしょうか。ぜひ身の回りの単語にませんやないですをつけて会話で使ってみてくださいね。個人的にはないですの方が柔らかい印象があるため、日常では使いやすい感じがします。本日の勉強はここまでです。もしこの動画が役に立ったと思った方は、ぜひいいねボタンを押して教えてくださいね。ではまた次の動画でお会いしましょう。